東京行きますか。都内へ。東京に向かいますか。そしたら。そうですね。埼玉に名物がないんであれば。埼玉ですからね。まあ埼玉ですからね。たかが埼玉。されど埼玉。高岡君知らないの。埼玉。俺埼玉住んでんじゃないの。住んでます。じゃあ。それでも県民として知らないですよ。知らないの。名物ないの。その自分の住んでる地区から出ないです、はいはい、自分。もうそれか職場、東京の職場か。そうっす。もう自宅の近所の。はい。あら。めんどくさいんで。めんどくさいんで。おい。活動しろよ。ドサンコ。ドサンコは引きこもりですからね。ないないない。寒くないよこっちそんなに。散歩してさ、朝起きて散歩しなさいよ、朝起きて散歩。ゲームセンター行きますか。ゲームとかやります。ゲームセンター好きな人います。あ、俺たまに行きますね。 あのメダル、あジャックポットとかしたことある。あります。あれ焦るよね、はい、でもなんか恥ずかしいと思って。そう、あの良きところにあるとみんな見に来るよね。そうそうそう、周りの人、はい、見ないでくれと思って。そうそうそう。だけどちょっとなんていうの、優越感に浸れるね。やってやったぞ俺。ドヤ顔で。で意外にさ、ジャックポットしてもさ出てこないんだよね。そうっすね。ダーってなっても落ちないんだよ、実際。落ちてこないですもんね。そうなの。横に全部落ちてる。あれ結構詐欺ですよね。ね、1000枚とか言ってバーって出てくる。取り分がないんだよね。まあまあそんなことよりね。あと UFO キャッチャーじゃなくてあのね、お菓子崩しもね、あの前すくってこうやってズドンで全部行った時はね、みんなに見られる。そうね、あれ楽しい。あのハイチュウとか積んであったりとかさ、カロリーメイド積んであったりですよ、ちょっと落とすのに気持ち。結構やるんすね。結構やるんす。僕結構好きだけど、ま、明らかに買った方が安いね。そうっすお菓子とんでもいっぱいあるね。そうっす。あ、焼肉食べ放題キング。焼肉キング吉野家。吉野家なんか色違いません？今。多かったね今。でもね、たまにね、緑のね、緑オレンジの吉野家も現れるんだよね。蕎麦があるんだよ、蕎麦が。田舎の方とかたまにあるんですよね。なんか左側がお店ないですね。そうですね、左側の方がこっちは張りやすいんですけどね。右になると一回この U ターンしてとかになるとちょっとあの買います。買います出てきました。買います。ノープランなんだから君たち、はい、みんなで一個ずつこう何か買って視聴者プレゼントです。あ、昔やりませんでした。あ、やった。あのドン・キホーテで。ああ、そうだね、昔デスペラードの時にはね、あのドン・キホーテに毎回行ってしまうんですよね。ロケ行く前になぜか車でなぜかね、ドンキ行っちゃうんですよね。ドンキ行ってからの旅なんですよ。なんかカフェもありますよね。そうそうそう、メイドカフェ。メイドカフェは多分無理だろうな。コノさん行ったことあります？ないけど、あのテレビで見る限り怖いよね。次行ってみたらいいんじゃないですか。そう、はい、だって絶対面白くないじゃん。正論をぶっかまして、え、正論をぶっかましてメイドさんに。いや、メイドさんに絡むのはできるけど、でもメイドカフェにわざわざ行ってる時点で、お前来たいやないかい、来たいから来たんでしょって思われたら、来たいから来たいのに来たのに文句言ってるこいつっていう、頭おかしいやつになっちゃう。34分回ってますよ。何ですかカメラ。はい、もう34分移動した。はい、春日部から。はい、春日部からさ34分回してさ、今のところあれだぞ、身になる話は一個もしてないよ。ちょっと錦糸町まで移動すると立ち食いのピザ屋さんの、はい、立ち食い、立ち食いピザ屋さん、どういうことそれは。テイクアウトのお店なんですけど、4席ぐらいだけ立ち食いできるところが。あー、テーブルだけあるんだ、はい、ピザを立ち食いってまあまあ頑張るよね。頑張りますね。急いでピザって結構あれじゃない、ゆっくり食べるんじゃないの。ファミレスとかもあるから一応。
ードル上がりますよね。ハードル、ベトナム料理、ベトナム料理好き？ベトナム料理食べたことないですか？あれだよ、あのフォーですよ、フォー、生春巻きとかさ、ああいう、ああ生春巻き、生春巻きもパクチー抜きにしないんだな、俺食べれないんだよね。フォーとかもね、ロサンゼルスで一回一時期ずっと食べてましたけどね。昔新日本にあったロス道場の近くに美味しいフォーのお店があってね、しょっちゅう連れてってもらってました。ただみんなパクチー好き入れんだけどさ、俺だけお情け程度。